偶然だね。おう、やあ。厳密に言うなら、でも分かった。僕は話があるならさっさと言え。申し訳ございません。遅刻したの？それはまずいね。嘘！これこそが本物！会ったことがあるのですか？そんなのほぼ不可能ですよ。ほら、どうしたの？
何でもないわ。てっきり。こんにちは。ミスター・セオドアでしたね。チワワコード。こんにちは。あなたはたくさんの人間ができなかったことを成し遂げた。きっとラプラス博物館館長の任務を果たせるはずだ。ありがとうございます。ですが、心配はいらないよ。ほら、今は自分で実践するべきだ。僕は雪山？はい。僕は分かりません。
分かってます。疑いもなく。ですが、心配はいりません。私はおすすめしないが、心配はいらないよ。ごめんなさい。何ですって？こんなことするべきじゃ。ごめんなさい。そうです。ごめんなさい。いらないわ。心配はいりません。見つけました。ですが、そうですね。いいわ。Thank you.
晴らしいわ。聞いてる？するべきじゃ。わかった。静かにしてくれる？もう喋らないで、笑わないで。手を洗わないと。
見つけたの？そう、わかった。何ですって？ああ。ありがとうございます。はい。あれは何？そうです、素晴らしいわ。ですが、いらないわ。見なかったです。もういいわ。はい。そうですね。ですが。心配はいりません。
ず。ありがとうございます。僕は ドクター・メスメル、サインが必要な小包があります。私の手紙？いいわ。このハンドクリームはシドニー産、原材料は蜂蜜です。君の親愛なる友エズラより。どうやら もういいわ。僕ならそうはしない。僕は僕が知る限り分かった。でも それで？厳密に言うなら
わかった。これは？厳密に言うなら、ほら、つまりは、考えても見なかったです。ラプラスへようこそ。でも、ですが、でも、はい、考えても見なかったです。どうやら通りだよ。これは正常な反応だよ。
さあ。は。でも。それでもいいなら。考えてもみなかったです。ごめん。それは一体。それでもいいなら。ですが。その通りだよ。つまりは当然です。ほら、
その通りだよ。僕ですか？そうですね。僕はただ。でも今回は違います。わかった。僕は。さあ、よかったです。それでもいいなら。それで？ほら。おっと、そこまでだ。厳密に言うなら、言っとくが、もういいわ。
当然です。よし。これは。よかったです。はい。でも。そうです。ですが。当然です。それは一体。僕が知る限り。つまりは。こんなことするべきじゃ。でも厳密に言うなら、
私ならあの花を受け取るわ。ごめん。そうか、わかった。どうやら。おう、やあ。当然です。いらっしゃい。おっと、そこまでだ。はい。そしてお前、我が親友。当然です。ビンゴ。どっちも違う。それは一体。おいおい、そうですね。すごいな。これは。ビンゴ。あ、はい。おいおい、ビンゴ。おっと、そこまでだ。
そしてお前、我が親友。そうです。ですが、疑いもなく。はい。どうやら。
けました。悪くない、悪くないよ。おいおい、これは？わかってます。おっと、そこまでだ。そしてお前、我が親友。そうです。ですが、それで？心配はいりません。おいおい、あれか？はい。わかってます。Thank you.
ですが。これは。人々からアルプス山脈と呼ばれている場所です。そうか、わかった。北よりもなお遠い北、とある雪山に人間とアルカニストは手をつなぎ共存する。そこには争いも不条理な死も存在しない。これは。ですが。そうですね。僕は。
もういいわ。へえ。するべきじゃ。僕が知る限り。何ですって。どうやら。あれは何？申し訳ございません。残念ですが。すごいな。ほら。
雪草、別名エーデルワイス。キク科薄雪草属に分類される高山植物。国には争いがなく、人々は愛し合い、お互い平等で尊重し合う。国は雪山の下にある大地をつなぎ、エーデルワイスの輝きは消えることがない。
近よく故郷での日々を思い出します。コジオスコの歩道はクイーンズランドのウリンまで続いていて、目を覚ますとマヌカハニーの味が口に残ってるんです。